生え際まで来るようにヘアバンドをつける要領でネットを引き上げ覆います。形を整えて耳を出し、髪の生え際が少し出るくらいにネットを整えます。これで準備完了です。ウィッグを軽く 2,3 回振り、空気を入れ、自然な形に整えたら、襟足の留め具部分を持ち、前からかぶります。もみあげ部分を持って浮かないように押さえてください。手口などでアレンジも自由自在。自分好みのスタイルで楽しんでください。